皆さん、こんにちは。正義の味方、暗号仮面レッドです。私が元外資系ファンドマネージャーだったことは前回お伝えしました。いくら早期にリタイアしたとはいえ、元ファンドマネージャーですから、投資についてはプロ中のプロとも言える、そんな私が、今回なぜ PGA プランスゴールドという投資詐欺に億単位の資金を投入してしまったのかと疑問に思われる人もいるかもしれませんが、それはおいおいお話しするとして、最初はデューク T 氏と宮崎陽子氏に関するお話をしたいと思います。末端の投資者である私たちには、本当の情報はどこからも入ってはきません。私はたまたま自分で自分を紹介してタイトルを取っていたので、誰一人紹介を出していないのに、中心リーダーのグループチャットに加えてもらっていたので、情報を取れていたに過ぎません。あなたはリーダーの代表のような顔をして、救済救済と声高に叫ぶデューク T 氏を藁をもつかむ気持ちで見守っていたというのが本当のところじゃないでしょうか。なんとか真実を知りたい。祈るような気持ちでデューク T 氏のズームや動画をご覧になっていたと思います。投資したお金が戻ってくる可能性はあるのか。プランスゴールドのアービトラージシステムが再び動き出し、私たちにまた多額の配当を支払ってくれるようになる可能性はあるのか。いや、あってほしい。みんなが同じ気持ちで息を詰めて見守っていたはずです。1万人とも3万人とも言われる PGA の投資者は、一部のリーダーを除いてほとんどが損をしているのです。救済と聞けば、この人が何とかしてくれるのかもしれないと、かすかな望みを抱いてしまうのも無理はありません。そこにつけ込んだデューク T 氏を私は許せないのです。あの男はみんなの気持ちをもて遊んだのです。まず最初にデューク T 氏は宮崎陽子氏が黒幕が犯人だとまくし立てていました。なぜかと思いますか。みんなのお金を取り返してあげたいから。I love me じゃなくて I love you だから。デューク T 氏は果たしてそんないい人なんでしょうか。自分の利益のためではなく、被害者の救済のためにやっているだなんて信じている人はいないと思うかもしれませんが、実際相当数のデューク T 氏の信者も生まれています。そうなんです。世の中純粋な人が多いんです。
あなたも、もしかしたら、デューク T 氏の救済に一縷の望みをかけているかもしれませんね。残酷なようですが、それは諦めてください。デューク T 氏では、あなたを救えません。デューク T 氏に託したところで、あなたのお金は返っては来ないのです。お金を取り返す唯一の方法は、真実にたどり着き、客観的な証拠を手に入れることです。もちろん、詐欺師は最初からそんな証拠を残すような馬鹿はしません。しかし、リーダーたちは素人なので、注意深く見ていれば、あちらこちらでボロを出します。それが点であれば、証拠能力はありませんが、小さな点と点が結ばれて線になれば、別の事実が浮かび上がるのです。複数が一匹の巨大なクジラを自分の目線からだけ見たら、全体像は見えないので、それがクジラなのかどうかはわかりません。しかし、一人が多方面から見れば、クジラが浮かび上がります。そのためには、点である証拠を持つ多数の人たちの証言をすべて客観視できる一人が必要です。それはもちろん、デューク T 氏ではありません。彼は自分の目線からしかものを見ない愚か者だからです。客観視できるのは私だというつもりはありませんが、あなたがすべて客観視できる一人になれるよう、多方面からの情報をまとめてお見せすることができるかと思います。あなたはリーダーグループのやりとりを見ていませんから、デューク T 氏の発信する嘘や誘導を一方面からだけ見せられて信じるしかありません。もしくは嘘だと分かっていても証拠がありません。そこでリーダー陣から名前も知られておらず、ただそっとそこにいて情報を得ることができていた私が点と点をつなげる一人になります。そのための暴露会見です。日程は改めてお知らせしますが、近日中に私の知り得た点と点を現時点でつないだ PGA 暴露会見を行います。あなたがどこに誘導されているのかお話しするつもりです。それはトップリーダーたちがひた隠しにしている情報です。あなたもお気づきだと思いますが、デューク T 氏の話はコロコロ変わるだけではなく、同じ話の繰り返し、デューク T 氏は10分で終わる話を3時間に引き伸ばす天才です。デューク T 氏が何のために救済とか I love you と言い出したのか、なぜ宮崎陽子氏は黒幕から白に変わったのか、内情をすべてお話しします。ただし、
会見を行う条件は、視聴希望者が5000名を超えたらです。デューク T 氏の被害者リストは1万3000人を超えているそうです。被害者が3万人だとすれば、約半数がデューク T 氏の声を聞いている状態です。多数決の国、日本では、多くが賛成したら、それが真実になってしまいます。だから私の暴露会見は、デューク T 氏のズームを見た人と同等数か、それより多くなければなりません。そうでなければ、始める前に負けてしまいます。しかし、今私は真実を暴露されたくない一部のリーダーに妨害されています。私がリスト取りをしているとか、真実なら5000人集めないですぐ話すはずだとか、オープンチャットから追い出したり、投稿は即消されてしまいます。でもよく考えてみてください。もし私が数十人、数百人しか見ていない場所で真実を書き込んでも、こうしてすぐに消されてしまい、ほとんどの人の目には触れないでしょう。そしてリーダーや管理人が暗号仮面はふざけたデマ野郎だと言えば、一気に数千人に届くので、それが真実になってしまい、奴らが隠していることは一生明るみに出ることがなくなります。何度も繰り返して人目につくようにしようとしても、もうオープンチャットには入れなくなり、忘れ去られてしまうのが目に見えています。私が真実を話すときには、一気に大勢が見て、それが風化しないようにする必要があるということをご理解ください。そうではないと、結局、都合の悪い事実を隠して、ヒーローぶったリーダーの救済という名の新案件のカモになるだけです。デューク T 氏や悪いリーダーがもみ消せないくらいの人数がどうしても必要です。ですから、どうかこの動画をできるだけ多くの方に拡散してください。そして、チャンネル登録及び Twitter への登録をお済ませください。そして動画の最後に出す QR コードからテレグラムクリプトマスクグループに参加をしてください。このテレグラムのグループが暴露会見視聴予約となります。テレグラムはあらかじめ電話帳に登録されている人の電話番号しか見えません。電話番号を知られるというのは嘘です。デューク T 氏はフォームで1万3000人の電話番号を取っているのに、テレグラムは電話番号がバレるから危ないなんてあなたをバカにするにも程がありますよ。YouTube チャンネル、Twitter、テレグラムに
3カ所登録していただくのは、暴露会見の日時の発表を見逃さないようにするためです。そして、テレグラムの使い方がわからない人もいると思うので、Twitter も用意したに過ぎません。リスト取りが目的ではありませんので、暴露会見が終わったら退出していただいても構いません。5000人なんて集まるわけがないという人もいますが、PGA の被害者は3万人もいるんですよね。5000人は全被害者の 20% 以下です。一方、デューク T 氏に電話番号までフォームで送ってしまっている人が1万3000人もいます。この国では声の大きいものが勝ちます。勝てば官軍というように絶対的正義なんかありはしません。数が多い方が正義なのです。ですから、テレグラムグループの人数が5000人になったとき、第1回目の暴露会見を行います。5000人以上の方が聞いて初めて、デューク T 氏の情報と対等に比較できる土俵に乗れると思っています。誰が黒幕なのか、誰と誰がグルなのか、私たちのお金はどこへ消えたのか、詐欺罪は実証できるのか、誰が真実を知っているのか、事実に基づいて検証したいと思います。あなたのお金を取り戻すために、この動画を拡散してください。どんどんシェアをしてください。5000人の視聴希望者をお待ちしています。